福島みずほ君。社民党の福島みずほです。予算、費用についてお聞きをいたします。ISIL、イスラム国に対する掃討作戦のアメリカ国務省が発表した費用、これは1日980万ドル、12億円ということでよろしいですか。岸田外務大臣。はい、米国の国防総省の公開情報によりますならば、7月31日現在、昨年8月8日に開始された対ISIL作戦にかかった費用は合計35億ドルとされています。この間357日ですので、1日あたりのこの平均費用、980万ドルになると承知をいたします。福島君。はい、莫大なお金がかかっています。年間4000億円、10年間やれば4兆円になります。集団的自衛権の行使には反対です。戦場で人を殺されるわけですから、莫大な人たちの命が奪われます。それともう一つ、予算、まさに会計の問題があります。掃討作戦、これ1年間に4000億円、莫大なお金です。ISILへの空爆等に関する協力支援活動、これは条文上できないということではないですね。中谷大臣。はい、法案ではそのほかですね、条件としてありまして、その3つの条件を満たさないとできないわけでございます。福島君。3つの条件っていうのは違うでしょう。それって新3要件のことじゃないですか。違う。じゃあ言ってください。中谷大臣。国際平和支援法で我が国は後方支援を行うためには、要件となる国連決議の存在のみならず、第一に、国際社会の平和及び安全を脅かす事態に関し、第二に、その脅威に対して国際社会が国連憲章の目的に従い共同して対処していること、第三に、我が国が国際社会の一員として主体的かつ積極的に寄与する必要があると認められることといった法律に定められた要件、これを満たす必要がございます。福島君。重要影響事態法の方は国連決議など必要ではありませんが、ISILへの空爆等に対する支援活動は条文上できますか、できませんか。中谷大臣。はい。ただいま3要件を述べましたが、ISILに対する作戦への後方支援につきましては、現時点でこれらの要件を満たしているかどうか、これは判断をしておらず、またその判断を行う必要があるとも考えておりません。福島君。法律上の定義に当てはまるかどうかを聞いています。どっちですか。中谷大臣。はい、まずこの法案でですね、先ほど言いましたけれども、国連決議があるか否かのみで決まるわけではなくて、他の要件を満たすか否か、慎重に判断する必要があると。その上で、この国連決議の要件として申し上げるならば、これは同法の3条1項1号路に規定する決議に該当しうると考えますが、他方、先ほど申し上げました3要件ですね、これの要件も満たす必要がございまして、現時点でこれらの要件を満たしているかどうか、これは判断をしておりません。また、その判断をする必要があるというふうにも考えておりません。福島君。条文上当てはまるかどうかっていう判断はできるでしょう。法律は誰が解釈しても一義的にされなければおかしい。だとすれば、法律上できるんでしょう。中谷大臣。はい、ただいま述べた通りでございますが、我が国は軍事的作戦を行う有志連合に参加する考えは全くありません。で、ISILへの空爆等への後方支援を行うことは全く考えておりませんし、これは今回の法律が成立した後であっても不変でございまして、我が国は今後とも難民、避難民に対する食料、人道支援など、我が国ならではの人道支援を拡充して、非軍事分野において国際社会における我が国の責任を毅然として果たしていくという考えでございます。福島君。止めてください。
早期止めてください。福島みずほ君。はい。定義上除外されてますか。中谷大臣。はい、国連決議につきましては、答弁したとおり、該当しうるということでございます。ただ、軍事的作戦をやることは全く考えておらずですね、この法案においての適用等につきましては、全く判断をしてないということでございます。福島君。今の判断なんか聞いていません。法律上の解釈を聞いています。ここは国会です。政策論議なんか聞いていません。誰が考えても定義に当てはまるか当てはまらないか。定義に当てはまるでしょ。中谷大臣。はい、この3要件にですね、当てはまるかどうかにつきましては、個別具体的に判断する必要がありまして、この要件を満たさなければ実施できないし、仮に満たしとしても、事前に国会の承認をいただくということが必要でございます。ISIL に対する作戦への後方支援については、現時点でこれらの要件を満たしているか、これは判断をしておりません。また、その判断を行う必要があるとも考えておりません。福島君。法律の解釈に必要だから判断しろよ。質問を続けてください。福島君。答えてないですよ。時間無駄にしないでください。真剣勝負やっています。法律の定義に当てはまるか当てはまらないか、10年後の内閣がどう判断するかですよ。そのことを聞いてるんですよ。政策判断なんか聞いてません。中谷大臣。全く判断をすることは、現時点はないわけです。ですから当てはまらないということでございます。福島君。現状で当てはまらないという判断は、解釈はできないということでよろしいですか。中谷大臣。はい、この国際平和支援法で我が国が対応措置を実施するためは、要件となる、国連決議の存在のみならずですね、この3要件、これをともに満たす必要がありますが、現時点でこれらの要件を満たしているかどうか、これは判断をしておりません。また、その判断を行う必要は全くあるとも考えておりません。福島君。法律のこんな議論ができません。以前は当たるって言ったじゃないですか。政策判断なんか聞いてないんですよ。答弁しますか。早期止めて。
中谷防衛大臣。我が国は軍事行動を行う有志連合に参加する考えは全くなくて、この ICIL への空爆等への後方支援を行うことは考えておりません。これは今回の法案が成立した後でも不変でございまして、私は以前から答弁におきましては、最初の国連の決議の要件、これについては該当しうると考えておりますが、残りの3要件につきましては、これを満たすというようなことは判断をしてないし、またその判断を行う必要があるとも考えてないと、ずっと一貫をいたしております。福島君。中谷防衛大臣の下で論議はできません。法律の議論をしているのに、考えがあるかないかなんて、そんな議論してません。法律は未来永劫、その法律がある限り、内閣を縛るもんです。こんな答弁の下で質疑はできないですよ。判断なんか聞いてません。定義を聞いています。じゃあ、これについては、明確な議論の整理を理事会でやっていただくようにお願いをいたします。よろしいですか。で、それで、私が、はい。早期止めてください。
中谷防衛大臣。法的にはですね、一般論としては条文のとおりでございます。ただ、我が国は軍事的作戦を行う有志連合に参加する考えはなくて、ISILへの空爆への後方支援を行うことは全く考えておりませんし、これは今回の法律が成立した後でも変わっておりません。判断をしてないから、3要件を満たすことはありません。福島君。違いますよ。3要件を判断してなければ、2つの要件を当てはまる場合があるじゃないですか。要件を満たせば行くっていうことでよろしいですね。中谷大臣。そのような意思もありませんし、判断もしておりませんので、3要件を満たすことはありえません。福島君。すいません。重要で、こんな大臣の下で、この法案の審議はできません。法律の定義を聞いているのに、政策判断で答える大臣がいるなんて信じられません。次の大臣が別の判断したらどうするんですか。法律がどうかっていう議論をやっているんです。ダメですよ。中谷大臣。全くその軍事活動をするという意思もなければ、選択もありませんので、3要件を満たしているかどうか、これは判断をしてないわけでございます。福島君。こんな答弁だったら、これダメですよ。あなたの判断なんか聞いてないですよ。法律の解釈を聞いてるんですよ。法律を作ったら、それが未来を拘束するから、こんな大臣の下で、まさに国会が何を審議したかわからないじゃないですか。こんな大臣の下で審議はできません。早期止めてください。
福島みずほ君。あとの2つの要件を満たせば、後方支援することはあり得るわけですね。法理論上あり得るわけですね。中谷大臣。はい、一般論として申し上げればですね、国際平和支援法の下で、我が国が対応措置を実施するためには、要件となる国連決議の存在のみならず、国際社会の平和及び安全を脅かす事態に際し、その脅威に対して国際社会が国際連合憲章の目的に従い、共同して対処していること、また国連決議の存在を前提に、我が国が国際社会の一員としてこれに主体的かつ積極的に寄与する必要があると認められることの要件をともに満たす必要があります。で、判断としては、一般論としてはあり得るわけでございますが、いずれにせよ、ISILにつきましては、全くそういった軍事活動、後方支援をする考えは持っておりませんし、今回の法案が成立した後でも不変でございまして、現時点でこれらの要件を満たしているかどうかは判断をしておりません。福島君。あり得るんでしょ。あり得ると初めから答えてくれればいいんですよ。僕はやりませんなんていう答弁を繰り返して、こんなの国会の答弁ではないですよ。こんな防衛大臣の下でこの法案を審議することはできません。で、さっき掃討作戦についてアメリカが使っているのが12億円、年間ですから4000億円、10年あれば4兆円で、日本が後方支援という名のもとにさまざまな形で、だってミサイルも核兵器もクラスター爆弾も劣化ウラン弾も定義上弾薬ですから、消耗品をたくさん提供すれば莫大なお金がかかる。この将来、万が一この法律が成立した後、日本が負担するこれらの予算についてどう考えてますか。どうやって歯止めをかけるんですか。中谷大臣。これは一般論としてできるようになると申し上げておりまして、それはそれぞれの現状において、政府が判断することでございますが、現時点におきましては、全くそういった軍事活動を支援をするというようなことは考えておりませんし、今後とも難民、避難民に対する支援を非軍事的な分野において、我が国の責任を毅然として働いていくということでございます。福島君。ひどいですよ。前の答弁言って私の質問に答えてないじゃないですか。私の質問は、もしこの法案が万が一成立した後、莫大なお金がかかるんですよ。掃討作戦だってなんだって後方支援だって消耗品の弾薬を提供するので莫大なお金がかかる。骨太方針で1兆5000億円、骨太方針で3年間抑制すると言っている。社会保障はバッサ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 削ってるじゃないですか。にもかかわらず、日本には後方支援という名のもとに、集団的自衛権の行使という名のもとに莫大なお金を作るという、使うことはできないんですよ。誰がその抑制をするのか、誰が判断するのか、どうですか、大臣。中谷大臣。これ全部やるというわけではございません。これ法律の判断をして実施するわけでございますが、我が国は当然その財政的な状況等もございますので、これ実施する場合においても財政当局と調整を行って必要に応じて、最適な対応を取るということで、現時点においては規定の経費の範囲でですね、その経費を賄うように努めているということでございます。福島君。はい、予算をこんなことに使う余裕は日本の財政上もありません。戦争法案には断固反対ですし、政策と法律の定義を混同して答える、防衛大臣の下で戦争法案の審議はできません。戦争法案廃案へ向けてしっかりやってまいりますし、大臣、この答えは全くできてない。こんなことでこれらの法案成立させることはできません。以上申し上げ、質問を終わります。